はいどうもコミです。さて本日も関西クラクラクラブからですね、クラン対戦リーグのアタック見ていきたいと思います。キャンプ1の中ですね、今奮闘しているわけなんですけども、今日はですねインドラドラゴンライダー見ていこうと思います。まあ、今まで綾瀬さんが多分一番この動画上げてらっしゃるんじゃないかなと思うんですけど、僕はねやっぱ難しくて、どういう風にこれをお伝えしたらいいか分かんなくて、これまで上げてこなかったんですよね、ずっと。またまあ実はクラメンでもそうだし、まあいろんなところでね、使われるところはもういっぱい見てきてたんですけど、まあやっとですね、ちょっとずつこう分かってきたことがあるんで、まあそれをこうお伝えしていこうかなと思って、今日はですね、動画を撮っているところなんですけども、まあやっぱりインドラドラゴンライダーって、マルチインフェルノじゃない、そのシングルの村に結構刺さりやすい戦術だよなっていうのはすごく感じるんですよね。で、事実そういう村をメンバーみんなこう選んで、インドラスケルトンやる人はやってるんですけども、これユウヤさんのアタックになりますが、まあ、今回のケースで言うと、シングルインフェルノってここにしかないんですよね。で、結構マルチ2本とインドラ型中パターンで行くんですけど、まあ、何がね、この動画の中で一番偉大かとかっていうと、ま、いろいろインドラスケルトン、スケルトンって言いましたけども、実はインドラドゴンライダーって、スケルトンなくても強えんじゃねえのかっていうことがね、最近すごく感じるところなんですよね。で、っていうのは、今このユウヤさんの攻め見てもらうと、今序盤このイーグル砲の周りに4枚持っていたスケルトンの呪文3枚もう打っちゃったんですね。で、最後の1枚これで打ちましたよね。で、こうすることによってキングとアーチャークイーンを完封するわけなんですね。で、完封しながら相手の防衛円空もここで吸ってるんですけども、ババキンのね、今能力見てもらったかな、見えた人いたかな、ほぼほぼ、体力がなくなっているところら辺でババキンの能力使ってるんですね。で、さらにアーチャークイーンもこれ見てみると、これね、スパカゴンに撃たれちゃっていて、これオートクロークに頼っちゃったもんだから、そのまま落っこっちゃってるんですよ、ポーンって。こんな感じで、クロークほぼ無駄しちゃってるんですよね。で、エアスイーパーにクロークが入らない状態になってたんですけども、だけど、それでも、この時点だからもう呪文ないんですよ、スケルトンが1枚もね。1枚もないんだけど、結局、インドラドラゴンライダーが強すぎるんですよね。この後、タウンホールを突撃艦で潰しの、で、マルチインフェルノと当たるところでしっかりこれヒールを耐えてますね。体力を一旦回復しながら、マルチのダメージを無効化していきますと。ロイちゃんにはフリーズですね。このロイちゃんとか、あと、グランドボー伝送なんていうところも、スケルトンでこう潰していくっていうね、パターンはよく見かけるんですが、全然スケルトンに頼らずともいけちゃうんですよね、こんな感じで。で、ロイヤルチャンピオンが最後、なんだかんだ伸びていって、で、ロイちゃんが、ね、このままシールドを打って、マルチも折ってくれて、みたいな感じで、あとはインドラとドラゴンライダーがグランドボーデンで、体力上昇効果をもらいながら攻め上がっていくというところですね。で、これで全カメラ持ってきちゃうって感じですね。どうでしょう、結局、インドラパートに使ってる呪文って、フリーズしかないんですよね、正味。で、他は全部ヒーローパートに使ってるわけなんで、まあ、ヒーローを延命させるのに、こう、スケルトンを使っていって、インドラドラゴンライダー今もうフリーズだけだと、なんか今まで自分が思っていたインドラドラゴンライダーの、その使い方と少し違うんじゃないかなっていう気がするんですよ。どうですかね、皆さんなんかイメージと同じ攻め方になってます？なんか僕は少し、これで、今までの固定観念的なものが覆った感じがするんですけどね。で、まあ、それでちゃんと全巻取れているわけで、まあ、ヒーローが残ることが割とよくあるパターンだと思うんですけど、今回はインドラドラゴンライダーの方が残ってますね。序盤にアチャクイートキングをこの壁の中に入れちゃって、このイーグル区画を潰したっていうところで、まあ、最後、もうインドラドラゴンライダーにも頼らざるを得なかったと思うんですけども、外周をね、こう、ババキンクイーンで回すパターンなんていうのは、割と最後、キングクイーンが残ったりなんてこともありますね。で、ただまあ、言ってももう、絶対に、スケルトンを使っていかなきゃいけない相手っていうのはいて、まあ、そこちょっと見ていこうと思うんですけども、2本目はですね、これいきますかね。結構よくある形なんですが、これ。ハッシーさんなんですね。さっきのユウヤさんのアタックって、突撃艦を割とね、こう対角線上に当てたんですね。こういう風に。こういう感じ。ゴーンって。で、これって意外とリスキーで、トルネがこういうところにあったりすると、積んじゃうことが多いんですけど、ハッシーさんがやっているこのパターンっていうのは、トルネがあってもそう簡単に積まないんですね。
イントラをこの面から出していきながら突撃艦をこう当てていくんですね。中に入っているのはこれ今回ドラゴンライダーとドラゴンなんですけど、あとバルーなんですけど、まあ、ここは、この辺にストレージがないんだったら、まあ、2ゴムにしちゃってもよかったかもしれないですね。確実に、この辺を壊す、この辺というか、タンホールを壊すだけだったら、もう突撃艦2ゴムに、まあ、ゴブリン10体ぐらい混ぜて、それに引いたりとか、あとは、爆弾があってもちゃんと解除できるようにしてから2ゴム出すっていう感じでもよかったかもしれないですけどね。ドームでしっかりと、突撃艦タンホールに届けていって、このままレイジーをかけて潰していくという感じですね。まあ、レイジーフリーズ、やっぱ、2枚、3枚か呪文使わされるんだったら、ここは、もしかしたら、なんだっけ、突2ゴムのが良かったかな、っていう気もする。アチャトー1本だけですからね、その、タンホール以外で折ってたのって。まあ、大工小屋折ってたのはみんな突撃艦の落下ダメージですからね。ただ、中央にきっちりね、こういう風にドラゴンライダーと、インドラを集めていて、そこにヒールをかけていって、でマルチインフェルノのダメージを潰していくっていう、この辺はやっぱね、橋さん、丁寧だなって感じがしますね。すごくお見事な感じ。で、まあ、ババキンが中央突破しちゃったんで、一瞬、援軍の、これロケバルかななんかが入ってた気がするんだけど、これが反応しちゃいましたが、まあ、結果的には別にそんなの関係なしって感じですね。アチャクイが射抜いちゃって、で、そのままクロークを入って、で、投石シングルを追って全開という感じですね。で、まあ、今回のケースで言えば結構パッシーさん、スケートの呪文を割とあちこちにこう撒いていましたよね。撒いていたけども、どうなんだろう、なんかそんな撒いてたけど、クリティカルだったところはどうかな。本当に相手のこのキングとかクイーン、こういうところですよね。あのキングってその動いちゃうんで、スケルトンを出してキングを足止めしておかないと、いちいち動いてインドラの竹が外れちゃうんですね。でそこでインドラがもたついちゃうってことがあったり、あとアチャクイはとにかくもうダメージがでかいんで、スケルトンで吸収するしかないんで、それしないんだったらもうフリーズで止めるしかないっていう感じですよね。っていうところだと思うんですけども、この辺にスケルトンの呪文を割いたぐらい、あとはそんなに使う必要ない感じだった気がするんですよね。だから結局シングルインフェルノと相手のキングクイーンロイちゃん、この辺にスケルトンを打っていきさえすれば、なんかほぼほぼいけちゃうんじゃないのかなっていうのがね、最近こう皆さんのこう攻めを見ていて僕が感じているところですね。ちょっと今度試してみようかなと思うんですけど、今言った4つですよね。シングル、キング、クイーン、ロイちゃんに、スケルトンを当てていって、まあ、あとグランドオーデンソンもそうかな。まあ、できればここにも当てれたらいいけど、まあ、序盤になるべく、今言ったようなユニットに当たっちゃうんだったら、そこでもう全部スケルトン使い切ってもいいかもしれないですね。残ったところはフリーズで止めていくっていう。特に投石機とかマルチインフェルノなんかは、まあ、フリーズで止めちゃえばいいのかななんていうね、ところも思っていたりします。みんなそんな感じで攻めてるんですよね。これカズさんのアタックですけども。カズさんもね、これほぼほぼ序盤で呪文全部スケルトン使い切るんですね。相手のこのキングクイーンとあとシングルインフェルノ、これがまとまってるんで、ここにスケルトンきっちり打っていって、今、刺したこのゾーン。このゾーンっていうのをインドラでこうスピーディーに折っていくっていうね。でそのために、こちらの投石の角に、キングとあとクイーンを誘導していきます。で、こいつらを使って投石の区画をきっちりと削った上で、この十字十一字面、ここからですね、インドラをドーンとこう流していくという感じですね。タンホールには突撃艦を確か当てていくんじゃなかったかなっていう感じがします。これ、今、ボマー準備してましたけども、おそらくね、このキング、まあ、このスケルトンを撃ってるところからしても、キングとヤクで壁ここ殴り開けて、タンホールまでワンチャン、アチャクイのクローク残して届かせたかったかなっていう意図があったと思うんですね。だからアイスゴーレムなんかも一緒に入れてましたけども、まあ、残念ながらそこまで伸びなかったんで、これはもう伸びねえなと思って、兵器を突撃艦にこれ切り替えたんじゃないかなっていうところですね。で、今のここの、アチャクイとシングルインフェルノのところ、これ、スケートの呪文を打ってたんですけども、インドラが到達する頃にはもう、スケートが全部落ちちゃってましたね。それで、やられてしまいましたけども、それが残っていれば、きっちりとね、アチャクイの足止めもできてたかなというところですね。
で中央マルチインフェルノ、ここに関してはしっかりとフリーズを打って、さらにいやうまいですねこれ、きっちりユニットを集めたところに、ヒールの呪文打ってるんでヒールの効果が最高に来てますよね。でさらにここスケルトンとフリーズを当てていくことによってマルチインフェルノだったんですね、これ。だからスケルトンの呪文がどうしてもマルチにやられかねないんで、そこ一旦、フリーズ止めてることによってスケルトンの呪文で、このグランドオーデンゾーとあとのロイちゃんですねにダメージを与えて一気にインドラでスピーディーに処理するという形を作ってきましたね。まあ、だから、まあ、スケルトンの呪文おそらく序盤のクイーンのところにもう一枚打ちたかったんでしょうけど打てなかったんで、こんな感じで、フリーズとマセコンで使うことによっても意外とスケルトンの攻撃力っていうのがねチクチクバカにならないなっていうのをこう見てて、感じるところですよね。最悪こういう使い方もあるのなんて感じがしますね。はい、で結果的には、アーチャークイーンにユニコーンがついた状態でこれ生き残っているので、まあ、多少相手の防衛があったとしても、もう突破できちゃいますね。ロイちゃんが勝つ残ってるんで、もうこうなったらもう強いですよね。いやーうまいけどやっぱりなんかヒーローパートにスケルトンって結構相性いいんだなっていうのをなんかね僕は今回のこの暗めのアタックを見ていてすんごい感じますね。ヒーローパートの方がむしろスケルトン使うべきパートなのかもしれない。もう中に入れていっちゃってですね、外周を歩かせるんじゃなくて、何せそれでクイーンが生き残ってますからね、さっきのパターンでこの火力モリモリのところにぶち込んだ割にはね、全然、インドラにスケルトンっていうのはこだわらなくても全然ヒーローパートに使っちゃってもいいんだなっていうのをね、感じるところです。で、ラスト一発見ていきましょう。ちょっとね、これは失敗したパターンですね。リブリブさんと僕、一緒に、深夜、インしてたんで、なんとかね、これ、インドラスケートで取りたいなって、プラン練ってたんですよ。で、練ってたんですけども、やっぱりね、ちょっとうまくいかないポイントがいくつかあって、取りきれなかったんですよね。で、まあ、そこの反省をちょっと兼ねて、話をしていこうと思うんですけども、まずこれですね、相手のキングに、あと、グランドボーデンソーのところに、スケルトン打っていってますけども、ほぼほぼスケルトンがね、このクロスボウに、打たれちゃって、どんどんグランドボーデンの攻撃がインドロットに入っちゃってるんですね。これだいぶまず誤算でしたね。で、キングクイーンで、3次方面から2次方面にかけて破壊をしていきながら、突撃艦の中に、バルーンが入っている。これでレイジをかけてここを潰していく。ただ、やっぱりこれもタウンホールを壊すだけなんだったら、スニゴブでよかったかもしれないですね。で、こっからなんですよね。ユニットがだいぶこうね、割れてしまったりなんだし、あとキング今分かりましたかね、これ、キングね、相当、インドラたちが手間取ったんですよ、倒すのに。スケトンがなかったおかげで、ここのキングが動くたびに、ターゲットが外れちゃったんですね。で、足止めを食らってたりなんかする間に、どんどんユニットがやられちゃって、このままやら、全滅しちゃうという感じだったんですけど、まあ、やっぱりね、一つは、ヒールの呪文ですよね。これがなかったのが一個痛かったかなっていう感じがします。今やっぱりですね、赤風船が、外周にあってクイヒー倒すマンの時もあるし、こういう風にど真ん中にあって、真ん中に入ってきちゃったドラゴンとか、今のインドラとかを丸々ね、赤風船で潰していこうっていうタイプの防衛もあったりします。で、そういった時に、やっぱ中心部分にこう、インドラとかドラゴンライダーを誘導していくんであれば、ヒールの呪文をしっかりそこに打っていかないと、ダメージを耐えきれないんですよね。インドラって、コストが15枠かな、結構少ないんで、グランドウォーデンのエタナルトームとも相性がいいっちゃいいんですけど、とはいえ、爆弾食らっちゃうと、こっちのダメージっていうのも範囲攻撃なんで、丸々、インドラの集団がダメージ食らっちゃうわけなんですね。なると怒ってしまうので、これ惜しかったですね。めっちゃ惜しかったと思うんですよ、本当に。この、クロスとマルチが何かしらで壊せていれば、まあ、ロイヤルチャンピオンもうちょっと頑張ってくれたりして、壊せていればこれ全開だったんですけどね。本当紙一重の 86% だったかなと個人的には思うんですけど、まあ、こんな感じで、やっぱりヒールがないと、やっぱりこの、戦術って、インドラが中央部分でみんなやられちゃうなっていうのを感じたことと、あと、リプさんが言うには、スケルトンの呪文が遅かったって言ってましたね。終盤のこの部分、インドラがこういう風に入っていて、ここで結構スケルトンとか使ったんですけども、やっぱり序盤のこの辺ですよね。
で、シングルインフェルノもここにあったりしましたが、そういうところでスケルトンがちゃんと使われてなかったので、ユニットが少なくなっているところで呪文が余っちゃっても、もうそれを恩恵受けるユニットが少なくなってしまうと、効果が薄まっちゃう。っていう意味で、前半の3分の2ぐらいで、もう呪文全部使い切るぐらいのペースで打っていかなきゃいけなかったのに、ちょっとそれがね、追いつかなかったっていうところが、今回失敗した要因って言ってましたね。だから、逆に言うと攻めるとき、皆さん、僕もそうですけども、さっきの、ゆうやさん、はっしーさん、あと、かずさんのどれもそうなんですが、呪文使うタイミングはやっぱり中盤から、中盤の終わりかけぐらいまででほぼほぼみんな使い切ってたんで、そのぐらいのペースでどんどん呪文使っていくっていう、ことを意識しながら、打つべき相手はキング、クイーン、シングルインフェノロイちゃん、あと、時点でグランドウォーデンっていうところですね。この辺に対して打っていくことを、意識していけば、それなりに結構な戦果が出るんじゃないかな、というところでですね。一旦この方法、僕も試してみたと思うし、もし、このインドラドラゴンライダーやろうと思っている方、またはやっててうまくいかないなと思っている方がいたら、参考にしてみてもらえたらいいんじゃないかな、というふうに思います。はい、というところでですね、本日はインドラドラゴンライダーのお話をさせていただきました。ちょっとまだね、自分なりに煮詰めきれてないところもあるんで、これから、さらにこう煮詰めていって、分かりやすくね、ポイントを説明できるようになれたらいいなと思ってるんですけども、そんなところも含めて、この動画がいいなと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。そして、私のチャンネルですね、アンフォロー12から14まで幅広く、クラン体制の解説付きの動画扱っておりますので、これからもどうぞご視聴いただけたら嬉しいです。では本日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。